サターニャさんのサーブで。問答無用かい。私が勝った。一緒に教えたのに、なんでまたホームランしまくるのよ。だって。それで。目の神経な炎で、これがや。ああ、だいぶ楽になった気がするよ。ただの風邪だし、大騒ぎするほどじゃ。ジロー、風邪だからって軽く見てはダメだ。ああ、そうだな。悪かったよ。食欲はあるか？食事を用意した。別に大丈夫だけど。あと、お前が作ったのか？ああ、作るのに苦労したが、一応病人食になってると思う。食べてくれるか？ああ、もちろん。それじゃあ、ジロー。はい、あーむ、はい、あーむ、ダメだジロー、風邪を治すにはもっとたくさん汗をかかないと。だいぶ汗をかいたみたいだな。まずい。よし、温かいタオルで汗を拭いてやろう。喉が渇いたろ、特製ジュースだ。ジローがよく眠れるように、僕の家に代々伝わる安眠グッズで。ほらね、だから言ったでしょ。あの子、自分はそれで。レシピなしで。私があのようなことを言い出さなければ。それ言ったらあれとしてとどめ刺した私やし、あそこまでは手を焼けたさい。さて、出前を頼みますか。うん、あ、それでつ、悔い改めろ。外した。気持ちだけでもありがたいから。いや、大丈夫よ。お見舞いはパンだけじゃないから。え、そうなの？遊びに来たとか言ってごめん。これよ、天命ゲーム。私も持ってきましたよ。やっぱり遊びに来ただけじゃない。いやいや、ずっと寝てたら退屈か。ガブリルが一人、ガブリル